はい、ということで皆様こんばんはですね、またランブール古墳にやってまいりました。今回はですね、記念すべきパート30ということなんですけれども、こちらのね、真ん中の祭壇をね、調べられてないというか、望遠鏡でね、確か時間を全部使ってしまったような形だったと思うので、今回ね、祭壇を調べて、時間が多分余ると思うので、地下の遺跡の方にもね、侵入してみようかなと思います。なんでね、まずは移動していきましょうって、おい敵が再び現れるみたいですね。まあ、そんなようなところなので、今回はね、祭壇の攻略、そして、地下遺跡の侵入というような形でやっていこうかなと思っております。いやー、戦実況ももうパート30ですからね。そしてここでできるだけ埋めておきたいですね。となるとどうしようかな、どう行こう、まあ、まず行きますか。さあね、ここで閉じ込められちゃうんですよ、実はね。で、まあ敵をね、こうやって倒していくわけなんですが、確かこれまだ上がるの早いんですよね。なんでまずこのね、1階部分を、ぐるぐる回って、捜索しましょう。まずはそこからですね。まあね、前回申し上げた通り、ここ1階やってるので、まあ、ぐだることはないかなと思いますね。でその時も特にね、問題なく進められてたので、まあ多分大丈夫だと思います。よいしょ。あとはまあそうですね、できる限りテンポよくやっていけたらまあね、 OK かなと思います。わお。でまあこうやって敵がね、どんどん出てくるんですけど、こいつらを倒しながらね、マップを作っていくと。へいへい。まあね、このぐらいの数であれば全然苦でもないです。なんでね、どんどん突破していきましょう。よいしょ。で、まあ、体力減ったらね、こうやって、回復してもらえるので、まあ順調ですよね。はいっと、へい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 。あれ、よし。まあどんどん出てくるわけなんですけれども、全部倒してね、突き進んでいくと、いててて、この消えるのめんどくさいな。こいつがスケルトンか。わお。なんか色違いのものがね、いたりしてるので、まあ色によってこう属性が違ったか、その辺ですかね。多分何かしらの、差はあると思うんですよね。ビジュアルだけではなくてですね、性能面でも多分、変わってる部分っていうのはあると思うんですが、どうなんですかね。おー、来るね。まあね、サクッとね、やっていこう。よし、へいへいっと。で、こっちがいけないんですね、行き止まりなんですね。なのでちょっと何かあるところまでね、加速装置。はい、ということなんですけれども、ここからね、ちょっと今度は上に上がってですね、2階の捜索をしていこうかなと思います。1階の次は2階ですね。わお。でこれ挟まれる形になるので、早いとこね、一方向の敵をこう倒してですね、わあ、こんな来るんだっけ。まあ全部ね、返り討ちにしてやりましょう。 OK。 おう、まあ、てな感じなんですが、よし。お、アミちゃんですかね。レベル上がりましたね。で、上、あ、行けるんですけど、ちょっと、先にこちらの方からね、やっていきます。まあ、そうですね。1回、2回、3回と、まあ、順番にね、こうやっていく流れですかね。で、行き止まりだったので、こちら上に上がっていくと。で、こっちも進めないということで、まあ、敵を倒してね、進んでいくしかない、っていうね、流れになります。で、まあ、そうですね。全部蹴散らしてやりましょう。はい、ファイト、ヘッド。ね、こんな感じで。で、下に続くね、道があるんですが、あ、こっちが行けないんですね。こう降りてですね。はい、はい、と。この先なんですよね。ここに、ね、この黒い女子キャラが出てくると。で、まあ、彼女を倒すんですが、まあ、そうですね、一回戦ってるので、特に問題はないかなと思います。まあ、要はね、なんていうんですか、やつらのし、やつのしもべかどうかわかんないですけど、手下みたいな連中がね、こう襲ってくるわけですね。まずその、雑魚をですね、全部倒してから、本体を狙うっていうのでね、やってたら普通に7区勝てましたので、まあ今回も同じやつ、同じ方法でね、やっていこうかなと思います。例によって噛み噛みですね、今日もね。噛まない日はないというね、まあ、僕が噛まなかった時にはね、なんですか、槍以上にすごいものが降ってくるかもしれないですね。なんか軍艦的なね。はい、まあそんなような感じですけれども。まあそんなこと言ってる間にですね、もうこいつ一人なので、まあご了承やりましょう。で、こいつ浮かせられるので、まあ浮いた隙にこうやって攻撃して、また立ち上がったら浮かせると。これの繰り返しで倒せますね。はい。OK。
そしてやっとこそこの解放されるわけですね。閉じ込められてたんですけれども、まあ解放されるというような状況になっておりまして、で、この先に、宝箱があるんですけど、どうしても多分行けないんですよね。はい、この辺がねちょっと曖昧になってるので、先に地下遺跡行った方がいいんじゃないですかね。この辺から地下からこう出れるみたいなね、感じかもしれないので、とりあえず地下に侵入しましょう今回ね。どっから行くのが近いかな、ここ降りたのが一番近いですかね。で、3箇所入り口あるんですけど、どうなんですかね、全部繋がってるかもしれないし、おのおのその違う場所に出るかもしれないっていうのがちょっとまだ分かんないんですよね。なんでまずこちらから行ってみます。さあ、鬼が出るか蛇が出るかっていうことで、こちらなんです。なんだこれ、ぬらりひょん、違うか、なんで、なにこれ、あ、骸骨だ、あ、罠だ、ちょ、なん、ちょ、たまたまだ、なに、怖っ、ちょ、なによ、いた、強くないか、ちょっと待って、ただ、こいつ浮くので、それを利用できそうですねって、アップね、この曲すっげえ高い。あ、やばいやばい、いて、ちょ、あー、なんかもうお祭り騒ぎ。いて、どうなってんの。いて、よし、死ぬ、やべ、回復あと4つしかないの、これやばいでしょ。なに、入っちゃいけないとこだった、もしかして。いて、死ぬ。いや、ザコまだ来んのかよ。やばい、回復あと1個しかない。どうしよう。これまずいな。まず落ち着いて、でかいの以外をやっつけよう。よし。それでいこう。でかいのいるとね、どうしても、あ、でかいのじゃない。ザコがいるとどうしてもこう、スムーズに戦えない部分あるので、やばい。あー、無理だな、これ。どうしよう。まだ来るのか。でかいの倒すか、じゃあ、もうこうなったら。一か八か。あー、ダメだ、回復ね。死ぬ。やべ、まだ生きてる。まだ生きてるけど、死ぬ一歩手前。これどうしよう。ちょっと強すぎるな、こいつ。あー、回復頼む。回復して。あー、みちゃんかパークにかわかんないけど、はい。なんだよ、もう。いきなりそれですか。ちょっと。どうしようかな。別のところから入ってみますか、じゃあ。うわ、めんどくせえ。まだ祭壇からか。じゃあそこまでカット入れますか。うわ。じゃあ一旦切ります。はい、ということでね、あのファイヤー骸骨にやられる前のところまで、進めてまいりました。こっちから行ったらそのファイヤー骸骨がいらっしゃったので、今回はね北側から行ってみようかなと思います。こちらですね。では早速行ってきます。鬼が出るか蛇が出るか。さあ、ということで北側からやってまいりましたけれども、一緒、まさかの。いや、でも今回ね、何が来るかはちょっと分かってるので、いや、どうしよう。もう一箇所入り口あったよね。あっちから行ってみようかね。決してビビってないですよ。まあ、あのやつね、言ったらいつでも倒せるので、ちょっとね、別のどっから、まあ、あれですよ。美味しいものはね、最後にって感じでって、入れねえ。こっから行けないんだ。うわー、じゃあ、あの骸骨を超えるしかないってこと？どうしようかな。あ、そうだ、皆さん。エンシェントアリーナ行きましょうか。ね、ちょうどね、行きたくてうずうずしてたんですよ。あ、そうですね。エンシェントアリーナ行きましょう。では、ワーピン。はい、ということでやってまいりました。こちらは、巨人のエンシェントアリーナですね。まあ、狼のどこと迷ったんですけど、ちょっと先に巨人のエンシェントがね、どの程度のものかっていうのをこう見に行こうかなと思います。なんで先にね、こちらの方からやっていきます。まあ無理だったらね、狼か雷鳴かどっちかまだ選択肢あるので、まあ雷鳴に関してはね、まだね、わかんないような状態なので、まあとりあえず巨人ね、やっていきましょう。はい、漆黒の印使い、使います。おっしゃ、来いや。さあ、巨人ども、俺様が相手してやるぜってことで、勝てえな。まあでもね、浮く相手であれば、なんとかなります。時間かければね。で、サイクロプスはそんな強くないですよね。よし。あの、鎧着てるやつはちょっと強いって感じですか。うわ、なんかでかいの来た。はい、はい、はい、はい。あ、まあでも問題ないですかね、特に。うん。物理防御力はね、トム君異常に高いので、魔法をね、使ってくる相手じゃない限りはなんとかなりますかね。お、まだこんなにいんのか。
まあ、なんでちょっとね、チャージ攻撃で一気に吹き飛ばしてですね、やっつけてやりましょう。お、まだいるか。はいはいはい、よし。まあ、巨人なんでね、攻撃痛そうだなというイメージはあるんですけど、それ以上にトーマくんが硬いというね。え、ではワーピン。うわー出てきたな。うわー、何これ、キモ。ちょっと待って、何すかこれ。ただ全然食らわない。あー、痛い痛い、なんかボッコボコ殴られてるけど、痛い。あー、死ぬ、危ね。ちょっとこれは数減らさないことにはしょうがないですね。なんでちょっとね、脱出しよう。まずこのサイクロプス15個を脱出しよう。よし、まあ、チャージ攻撃でね、まとめて相手していきましょうって。すっごいでかいのいるぞ、ウルトラマンか。なんだあいつ、でっか。まあ、巨人ってことなんでね、あれ、もうお仲間2人ともやられた。ちょっと待ってよ、待ってくださいね。あ、そういえばこの MP 消費してチャージ攻撃強いの出すのどうやんだっけ。今ちょっとマニュアルが手元にないのでね、操作完全忘れてますよね。そうだ、そういうの使わないから勝てないんだよね。あ、こいつは浮かない、どうしよう。んー、ちょっとヒットアンダーウェイか。いでいでいで、魔法は勘弁して。あ、まあでもびっくりするほど食らうってわけでもないので、なんとかなりますかね。間違った。何パターンで今出した？あ、一応 R1 でこれガードできるのか。忘れてた。もうそういうの使わないからダメなんだよね、僕は。え、どこ行った？え？あれ？あれ、ウルトラマンが消えた。え？マップ作っていけば見えるかな？あれ？消えた。どこ行った？え？やってないよね、だって。あれ本当に消えたんだけど。ええ曲消えちゃって、いるよね。あ、いた、びっくりした。うわー、ちょっと痛い。うん、そうですね、攻撃、うん、ここを狙って切っての繰り返しですね。はい、まあ、そんなに時間もかからず倒せると思います。逃げんのか。あ、来いよ。おっと、危ない。あ、いた。まあ、パターンさえ使えばそんなでもないですかね。あ、あれ、吠えることもあんのか。はい、いいよ。はい、はい、はい、はいと。カモン。危ない。ちょいちょい逃げるのなんなん。はい、はい、はい。あ、やべ、欲張った。危ね。はい、はい、はい。やりましたね。まあ、この程度であればね、やっていけるんですけど、もう少しすると、お前ら寝すぎだろ。もう俺を一人ぼっちにして、そして終わると何事もなかったかのようにね、戻ってくるという。でっかいミスリル、何これ、こういうのあるの。大量だぜってことでね、全部もらいましょう。はい、で、お、奥義の証、これは新しい奥義。奥義もどうやって使うのかいまいちよく分かんないという。あ、コアメタル、あ、癒しの水、ありがてえ、回復増えるのはね、いいですね。で、お金、よし、こんなもんかな。巨人の倒し方パワーアートを手に入れたってことで、これさ、エンシェントアリーナ攻略した後じゃないとこれもらえないっていうのがね、まあやっぱりその試練をね、突破したものにしかっていうようなところがあるんでしょうかね。まあ巨人クリアしましたので、どうしましょうかね。ちょっと時間が中途半端だね、一回帰ろうか。はい、ということで、あ、そっか、ここに戻ってくるのか。どうしようかな。オオカミもう一回チャレンジしましょう。じゃあね、じゃあそこまでカット。さあ、ということで、オオカミのね、エンシェントアリーナにやってまいりました。次こそはってことでね、今回も頑張っていきます。まあね、序盤は全然問題ないんですよね、この後なんですよね、こいつらは。で、まあトーマップ君もね、能力値であるとかレベル上げてるので、まあ前回以上にはね、多分 うまいこと振る舞えるかなっていうような状況ではあるんですけども、まあ油断しないようにね、やっていきたいですね。さあ、では早速いきます。よし来い、よし来い、相手してやる、よし来い、いけてて、やっぱり痛いな、こいつの攻撃。あー、どうなってんのか、もうめちゃくちゃ。とりあえずチャージ攻撃でこの、軍団をね、脱出しないといけないですね。あ、今出たな。どうやれば連続で繋がるんだっけ、これ、溜めまくればいいのかな。そういうわけではない。わかんないな。あー、ごめんごめん。ちょ、なんすか、なんすか。いやー、まだ雑魚いるね。まずこいつらはね、全部勝たさないことには、ちょっときついので、でっかいのだけにね、するっていう状況を作り出すと、まずね。あ、やべ、死ぬ、危ない。よ、やったか、これでいい。よし。で、
で、こっからね、こっからこっからどうぞ殴り合うか、もう正面突破だ。回復剤が間に合わなくなるか、やつを倒せるかどっちか。で、アミキャンダジュはね、こうおとりにするっていう手がありましたね。お前らがおとりになってくれれば俺が攻撃したい放題なんだ。痛い、回復して回復して回復して、痛い痛い痛い、あと8回か、微妙だな、いけるかな、押し切れるかな、痛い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 いや、いけるいける、これいけるわ多分。アメちゃんごめん、耐えて、今はその間に僕が攻撃するから。よし、痛い、ファークリン頑張れ、ファークリン、よし、痛い痛い痛い、もうちょいもうちょい、押し切れ押し切れ、いける、これいけるいける、やったゴリ押しもいいとこだよっしゃ、でもなんとか倒したぜ。いや強えな、やっぱりあの狼、パワーアップしたトーマくんでこれか。いやー、無茶な戦いだった、分の悪い影だった。で、なんだこれ、剣ゴーストネイル、そして、奥義の証新しいですね。で、ミスリルもこれ受け取っていきましょう。はい、して求める力は耐えられん、獣の倒し方ですね。これはありがたいんじゃないですかね。獣人族っていうのはこうこれからね結構出るんじゃないですか。そして癒しの水とコアメタルゲットと、なんとかやりましたね。コンパートとりあえずここで切りますか。じゃあね、皆さんもご視聴ありがとうございました。足なった足の関節とですね、残るエンシェントアリーナ雷鳴、行ってないわけなんですが、どうしようかな。やっぱりあの、炎のね、骸骨マンに勝つには、やっぱり育成必要になるかもしれないので、ちょっとね、雷鳴のエンシェントアリーナ行って、まあダメそうであれば、もう一回骸骨に挑んでですね、まあダメでも OK でもね、もう一回骸骨に挑んでみよう。勝てるかもしれないんでね、まあいろいろ考えてやっていきますので、次回もお楽しみにということでね、お伝えしておきます。今回のパートはね、この辺で切らせていただきます。ちょっといろいろね、事故とかあったんですけれども、申し訳ありません。次のパートもね、楽しくやっていきたいなと思っていますので、ご視聴の方ぜひよろしくお願いします。それではね、次のパートまでさよならしましょう。ありがとうございました。バイバイ。